ということで、今回もスプラトゥーンやっていきましょう。今回さ、塗りなしかくれんぼやっていこうかなと思います。これ待って、オープニング長え。久しぶりにこの長いオープニング見たわ。今回塗りなしかくれんぼやっていこうかなと思います。まず6つ頃でね、私サバさんが鬼でやっていきやす。よろしくお願いします。塗ってはいけないかもというか、残り時間ね、2分までに隠れがね、このマップに隠れて、残り時間2分からね、鬼さんが行動を開始して、全員見つけられたら鬼の勝ち、見つけなかったら隠れ側の勝ちというルールとなっております。ということで、残り時間2分からね、ゲーム開始なので、早速ね、開始まで待っていきやーす。カット。さあ、行きますよ。レッツゴーってことで、普通にさ、ツイッター見てたから、ちょっと、始まるギリギリまで、ちょっと、いる!はい!ちょっと待って、あ、こい、待って!待ってよ、危ねえ、これ見つけていく。俺、そのさ、2分、残り時間2分2秒くらいまでさ、ツイッター見てたからさ、始まるの気づかなかった、危なかったわ。やっていきます。これ、壁塗られてんで、え?ちょ、え?え?ちょっと、完全集中!1の勝った!よし、完全集中だ。シェフだから見つけました。一応壁塗りはね、OK っていうルールとなっております。さあ、ここいるかな?この辺いないね。今2人、今ね、2人見つけられたらマジでかいよ。さあ、ここら辺はいません。うん。やばい、残り時間1分17秒しか時間ねえ。こういう人、アリセかこれ。アリセだ。あれ、アリセだな。オッケーオッケーオッケー。怪しかったけど。ここいる?ここら辺いなさそうなんだよな。いたわ!はい、さよなら。スプラトゥース。スプラトゥース見つけましたけど、カスが出てますね。これ、オードリーカスが、スプラトゥーンに参戦って感じで。で、これ見よう。なんかめっちゃ、なんかめっちゃついてきてんだけど。これなんか更新始まってるよ。これ、イカの更新つって。あと残り。目と目が合う。あれれれれれ?なんか、いるよー?あれ?あ、こんにちは。はいーおかか見つけていく。やば。やばくない?ちょ、やば。いや、やめて、ボム投げるの。待って、残り時間40秒くらい残して全員救しちゃったけど、やっぱ、スプラトゥーンって楽勝やなぁ。キッキッキッ。あ、もうサバさん全員救しました。いや、久しぶりに塗りなしクレンボやったけど、やっぱ塗りなしクレンボなんか気持ちいい。抵抗できないイカちゃんたちをこう倒していくのはね、気持ちいいですわーっていうことで、次ね、サバさんが隠れる側やっていこうかなと思います。いや、全員キル、ありがとうございます。ちょ、やめてよ。さあ、ということで、2回戦目、コンブトラックでやっていきますよ。ということでね、サバさんが来る番でございます。お、今回ちょっとオープニング短かったで、これ1回戦目さ、オープニング長くてちょっと不安になっちゃったけど、これ、ね、お兄さんスプラトゥースということで、やってみんな頑張っていこう。今回サバさん塗りなしクラマンだけど、ちょっとね、せこいと思うんだけど、作戦がありまして、という作戦かっていうと、北大を、こうやって鬼がこう来たら、うまいことこうぐるって回って、逃げ切れるのかっていうのを今回やってこう、やっていきたいなと思って、それこれやっていこうかなと思います。そう、だから、アリセが、今ちょっと練習しよう。アリセが鬼だとしたらこんな感じで、こうやって、ダメって見えないねつってこうやってやっていくっていう単純な作戦でございます。これ見つかんないから、本当はかくれんぼで動くのはちょっと禁止っていうのは、ちょっと今回ちょっとやってみたいなと思って。まあ、サバさんがね、王様なので、おかかそこに隠れ、なるほどね。てか待ってさ、これさ、シーフードカレー、そこいいね。サバさんもね、そこ一回隠れたことあるよ、これね。どうなったかっていうと、見つかりました。今回シーフードカレーバレないのか、バレるのかバレないのか、もしバレなかったらもしかしたらこの動画のサムネイルになるかもしれない。サバさんが見つかってシーフードカレーが見つかんなかったら、シーフードカレーが、サムネイルに、なっていきます。さあ、シーフードカレーがサムネなのか、サバさんがサムネになるのか、結果はね、この動画のサムネイルを見ればわかります。あ、アリセはどこ行く?あ、アリセそこね。そこも割と強いよね。いいよ、いいよ、みんなナイス。割といいで。さあ、おかかだから人状態になってる。イカ状態でやるか、人状態でそこに隠れると。なるほどね。なので、サバさん、ここにね、鬼に見つかんないように。このホコダイぐるぐる作戦で私がやっていこうかと思います。お兄さんがね、スプラスコープ使ってきてんだよね。なんでスコープ、あれなのかな?サバさん、スプラチャージャーまあ、使えないけど使えるんですよね。スプラスコープ全然使えなくて、スコープとチャージャーどっちが好きかって言われたら、チャージャーの方が好きで、でもなんか、あれだよね、スコープの方がいいっていう人もいてさ、やっぱなんか、みんな好き嫌いあるんだなーみたいなね。なんか最近びっくりしたのが、カレー嫌いっていう人がいて、友達に。なんで嫌いなのって思ったら、なんか、
変な匂いがするって言った時は何変な匂いと思って、でもカレーってみんな好きな食べ物だと思ったのにさ、衝撃だったね。もう常識がね崩れ去りました、サバさんの。やべ、これ一瞬目合わなかった。これ大丈夫、始まりましたよ。おみさんね、今あれだ、自陣側のリスポンジ点見てますね。あ、でも残念ながらこれ、ね、みんなね仲良くね、この隠れ家リスポンジ点、自陣側リスポンジ点いますからね。だからこのおみさんに全部破壊されてしまうのか。あれだ、これ1分36秒、これアリセ結構近いね。アリセ結構目立つね、これね。今ここからこうやって見てみると、やばい、お兄さんいるよ。お兄さん真ん中のとこ、あ、お兄さん、あれ、アリセ、あそこアリセ見えんの。いや大丈夫そう。いや、そうさ、うこれ、え、あー、アリセ、あちょっと待って、あ、ちょっと待って、なんか謎に逃げまくってんだけど、あ、がば、あ、やられちった。やばい、これ壁登ってくんじゃない、あそこの壁の登ってくのは OK だから。いやー怖いよー、かなりせこいですけど。やばい、ちょ、あれ一般歩行アリスしてる、一般歩行アリスしてる、やばい、やばい、あ、お兄さんもガムシした、もうアリスこいつ倒したからして、やばい、やだあー、これで待って、あー、これで待って太すぎる。いや、下手すぎるでしょ。だから自分から見つかりに行っちゃったんだけど、ちょっと待って。え、おかっか見つかってないし、やばすぎ、下手すぎる。あ、ちょっと待って、やばい、ありえないんだけど。いや、これマジで完璧なさ、イカさばきでこれ見つかんねえわって思った。めっちゃ下手っぴだって。今なんかもう自分から鬼に見つかりに行きましたからね。今なんだって、あ、終わりだ。おかかとあのシーフードカレーか。ちょっと今後の動画のサムネイルはシーフードカレーになってると思うので、楽しみにしていてください。はい、ということで今回もスプラトゥーンクラブやってみたわけなんですけど、サバさんのね、作戦は儚く、散りまして、こちらコンブトラックのね、自陣側リスポンジ点の岩場、あそこ割とわかんないね、やっぱり。あの、お兄さん普通になんか、あの、ガムシしてたしね。あと、普通になんか、おかかもさ、ガムシしてなかった。逆にこう、サバさんがさ、歩き回ってたから、こう、おとりになったみたいな感じなのかな。あ、もうサバさんにね、ぜひ感謝してくださいね。ということで、この動画面白かったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。スプラトゥーンクラブもね、参加者は僕のツイッターの方でね、募集しますので、参加しようという方はぜひ僕のツイッターフォローしてチェックしてくれると嬉しいです。じゃあまた見てください。それでは、バイバイ。